久しぶり。おかえり。いつ帰ってきたの？1週間前かな。教えてよ、帰ってきてんなら。あ、なんで分かったの？お母さんから連絡来たわよ。え、マジか。まだ続いてると思ってたって。なんで教えてあげないの？え、もしかして。もしかして何？っていうか、今日何しに来たの？別に。なんか、久しぶりに元木の話を聞きたくなった。うまくいってんの？この間別れた。より戻さないわよ。何言ってんだお前。しばらく結婚はいいわ。はぁ、また離婚したかいだ。またって2回目？3回目。おめえが電話一本で振っちまったからじゃねえの？違うの？直接話そうとしたんだよ、帰国して。え？なんか嫌な予感するから帰ってくんなっつって、そっから全然電話つながらなくなって。で、しょうがないから LINE で伝えて。かぁ、そうだね。お前だってお前無理にでも直接伝えろよ。4年前の話に切れてもしょうがないけどよ。いや、ひでえよお前。え、どうすんの？ほんと面白ねえよ。あっちで彼女か嫁さん作んなかったの？彼女っていうか、彼女っぽいのいたよ一応。何っぽいのって。一応やっぱクソじゃん。うるせえな。お前はどうなんだよ。俺は神さん一筋。モテねえだけだろ。うわ、殴っていいかな。ねえ。なんだよ。まあどうなるのか分かんねえけどよ。なんかモヤモヤしてんなら吐き出した方がいいんじゃねえの？ってことで風俗行こう。は？
まあどうなるかわかんねえけどよ、なんかモヤモヤしてんなら吐き出してしまった方がいいんじゃねえの。え、そっち？っていうかお前カミさん一筋じゃねえのか。言ったよ、お前何言ってるさ。ふざけんな、また俺のおごりじゃねえかよ。おごれよ、だってお前のためなんだろ。俺帰国しても間もないんだよ。出せって。ふざけんなよ、またお前大塚だろお前。どうせ大塚だろお前。ふざけんじゃないよ。